はいどうも、長坂レモンです。本日紹介すべきはこちら、ババーン。五色エンチャントかなになります。はい、ツイッターでね、市川祐希選手が使ったエピソードをそのまま持ってきました。はい、コンセプトとしてはめちゃくちゃ簡単で、今の環境エンチャントめちゃくちゃ強いんですよ。これイラスト変わってますけど、監禁の円環だったりとか、力戦の束縛、神の乱みたいな、そもそも除去が強いエンチャントに、グーアだったりとか、神の乱みたいな、そもそもフィニッシャーになれるやつたちが結構いたりとかして、で、初動も中盤域も結構押されるカードが多いんですよ。初動の相棒降りて、婚礼発表みたいな、婚礼発表とかね、グーアとかも中盤押されるカードで、で、かつ、ズアーによって、摂氏呪言ハンコンと、サイズのでかい、力戦の束縛とかを使うことができるということで、環境的に非常に強力なところが多いんですよね。はい。で、かつね、今の環境って純粋な、除去カードっていうのはめちゃくちゃ多いんですけど、ただ除去カードも結構対処幅が狭くて、切り崩しは、パワーダフェンスの合計が5ということで、婚礼発表下の、ズアーだともう取れない。だったりとか、赤だと、4点火力がせいぜいということで、取れない、婚礼発表下のズアーが取れないんですよ。なので、環境的に、そもそも、婚礼発表をひっくり返しておけば、ズアーってすごい取りづらいんですよね。かつ、呪言とかも結構多くて、で、てか、ズアーのおかげで、この辺が全部呪言になるおかげで、この辺の置物も取れないんですよね。環境的に名前忘れだけど、4マナの、7点火力っていうのが増えてきてるのはちょっと向かい風ではあるんですが、それでも、盤面を処理しながら並べることができる。純粋にリソースを削りながら、こっちのリソースを押し付けることができるっていうのが非常に大きいので、はい、環境的には非常に強力なデッキなのかなと思います。はい、というわけで、本日このデッキ使ってランクマッチやってきました。勝率的には、8割かな。5戦4勝の8割かなと思います。負け試合はなんか土地が詰まっただけみたいな。普通に土地さえね、しっかりと引ける。土地移行起こさなかったら普通に強いデッキなのかなと思います。対戦の方へ、どうぞー。はい、対戦よろしくお願いします。先手。赤自体はないですけど、キーパーできそうかな。ラフィンの塔から。相棒スタートでいいかなと思います。グルール。狼男ですかね。とりあえず相棒スタートで。赤い土地が積もれるのが一番嬉しいかなと思います。積もれなくても別にいいですけどね。一応今なら積もれなくてもなんとかなる形かなとは思います。これは力戦構えてあげてでいいかな。力戦構えてあげましょう。で、納屋。ターンもらって。これは降り手出しときますか。降り手で束縛増やす可能性とかもあるんでね。エンドで。なや。腹荒れ。はい。アタックステップ開始前に、一戦の束縛で止めましょう。ズアー。一応、腹荒れもう一回ケアできるんで、ケアしますか。これ2面止めれるんで。ここで、束縛。で、これで増やしましょう。相手が悲しんでますね。相手が悲しんでますね。ただ、ちょっとこっちも色出てないので、そこは嫌ですけどね。でも、摂氏ハンコン呪言がついたんでね、こいつらは相当強くなったと思います。逃がすもの。赤い土地積もれればね、アンタップインのやつがあれば、神の乱で簡単にしばけるんですけど、1マナだからこれ、群れ引き待ってますね。いや、アクティベートしてもなぁ。あれ戻ってくるのも嫌ですしね。とりあえず、群れ引きだけは取っときます。これは、赤い土地。今もう欲しいか。欲しいので、
集まれませんでしたね。フルパンでいいと思います。活力を怪我すもうと相打ちなら OK なんで。うん。で、向こうの活力を怪我すもの殴れないんで、うん。あの、力戦の束縛が見えてる関係上、ここに12点あるんですよ、私の盤面。なので、怪我すものでは殴れないですね。なんか、なんならフルパンすらできないですね。15。それは別にいいですけど、私は。私は構わん。だから、この力戦の束縛は許すかな。まあ、ここに14点と。マスブロー、7、8、9。残り1点までは持っていけますね。うん。残り1点まで持っていくと、まあ、ズアーで上から縛ることもできるんで。うん。まあ、なんもないなら勝ち確定かなと思います。踊り手だけ殴ってきたとしても関係ないんですよ、もう。あ、やった、赤い土地行きましたね。オッケーオッケー。じゃあもう神のランで。強くガソンを取って勝ちですね。グッドゲーム、対戦ありがとうございました。はい、対戦よろしくお願いします。まあ、マリガンですかね。さすがに。二の動きはあるとはいえって感じですね。これは、重そうな気もしますけどね。トライオーム1枚、まあ、引けると結構楽になるかなっていうイメージ。できればもう1枚ぐらい欲しいとこではありますけど、銀行破り。ジャンドか。ジャンドミッドはなんか置物除去とか結構多めな記憶あるので、うん。まあ、それ前提に動いていきます。ラリコッパイとか普通に打ってきそうな気がしますね。まあでも、本領発表に打ってくれるなら全然問題ないです。うん、なんでかって話するんですけど、あの相手のでかいところ力戦の束縛で取って、その後ラリコッパイでこれ取られるのが一番まずいんで、うん、なんでラリコッパイはまあ本領発表あたりを取ってほしいかなっていう気配がありますね。うん、よいしょ。4マナルア、まあ取られても大丈夫なようにするのがいいと思ってるんで、まあグーアはそこの22を取ります。リアニっぽい気もするんですよね。白黒赤青、まあちょっと緑、青緑カラー、ズアーを早めに立てておくのも手か。そうですね、あのこのターン相手が何もしないのであれば、ズアーで力戦アクティベートでぶん殴るが手なんですよ。うん、77、あ、66かになるんで、でそうなった時に硫黄の泉を、硫黄泉か落とすの結構裏目になっちゃうんですが、まあでもリアニっぽくはないので、純粋ミッドレンジとかの可能性もありますかね。うん、純粋ミッドレンジの可能性もあるので、まあさすがに除去自体は持ってると思うんでね。船長反転ゲイン、あとでこのグーバでコピーされちゃうと終わるんですよ。うん、グーバでコピーされちゃうと終わるので、受けます。あー、赤黒緑青、こうして、ドローするかトークンを立てるかですね。うん、まあ結局次のターンは神のランなので、ここは一旦エンドにしますか。うん、一旦エンドにして、
まあ神の乱あたりでお茶を濁った理性の束縛でお茶濁して神の乱で銀行破りかひじきとかを消しながら動いてあげるのがいいのかなとは思います。でミッドレンジ軸だったらシオドレッドなんですよ。うん、かつまあ一応ねタフネス上がってるんで束縛までは落とされないので、うん、ここ5点も甘んじて受けましょう。今そういうゲームではないので、うん。で最近だとなんだっけ、7点火力かなあたりも飛んでくるんでね、できれば本霊の祭典あたりは残ってほしいとこではありますけどね。税血ただ税血が出たってことは4コストの名前忘れたけど、まあ、飛んでこないので、うん、なのでまあ動きとしては立戦の束縛で聞きじき取って神の乱は船長かな、うん、そんな形で動きましょうか。ここで空っぽの力戦があるのが結構楽なポイントになるかなと思います。ほい、とりあえずこれはこのひじきを取りましょう。今だと置物除去のあれでも取れませんからね。うん、まあでも次のターンは実は産業のタイタンが飛んでくるタイミングでもあるので、まあそこら辺だけ注意は必要なのかなっていう印象ありますけど、それぐらいしか注意は必要ないじゃないんで、うん、神の乱でまあなんとかコントロールできればそれはそれで OK ですしね。神の乱2枚使ってまあ産業のタイタンが飛んできても一旦神の乱あたりは吸ってくれると思うんで、うん、そっちでリソースゲーは多分できはしませんけど、まあパワーのゲームはできると思うんでね。銀行破りが乗って、これ一つ方法があって、神の乱で自分の力戦を束縛回収するっていう手段があるんですよ。うん、そうするとまあ束縛回収しながら相手のハンデスができるんで、まあそういう動きを覚えといた方がいいかなとは思います。うん、あとね神の乱ってこれ立ち消えるんですよね、除去とか打たれちゃうと。なのでまあバウンスをどれにするかはしっかりと考えなきゃいけないかなとは思います。まあ地トークンはバウンスできないですね。うん、まあ何もなければ神の乱だけでゲームはできるんで。おっ、下手に今パワーとタフネスを落とす必要はないというか、落としちゃうと負けるので、なんでまあその辺注意必要かなと思います。銀火炎殴ってくるな。うん、1マナインスタントでこっち取れるカードはないと。いや食肉鍵はないな。これトークン出されるの嫌だから銀行破りとかありそうだな。そうですね、トークン出されるの嫌なんで銀行破りバウンスしましょう。アンデスもしてもらいます。まあここはズアーで問題ないので、うん、相手に余裕を与えなくすればいいと思うんでね。1マナインスタントでズアー取れる手段がないのと、まあこれで多分あるのが手札もう1枚これ除去なんですよ。で切り崩しは足りてないので、うん、切り崩しは足りてないので、まあこれはもう束縛だけでぶん殴ります。でここの図案に除去当てると、ここの77が残ることと神の乱がひっくり返ってこれに除去当てれなくなるんですよ。なんでこれは相当楽なポイントになるかなとは思いますね。まあなんもないなら次のターン束縛もう1枚アクティベートしてぶん殴るんで、まあさすがに除去持ってるかな。うん、魂転移か。多分これずっと持ってるんで今引きではなさそうな気がするんですよね。うん、
まあ空っぽのね77が1個あるんで、ここは相当でかいポイントかなと思います。うん、銀行破り、これブロッカーのためにこっち前出すかな。税決前出てくれるのであれば一番嬉しいんですけど、まあ、出てこないか。じゃあもう一枚神の乱でこの銀行アビリを消します。一応負け犬を消すのも手でしたけど、うん、まあ7点与えましょう。ほい、まあ今のところ墓地にカードがないので、まあそこは大丈夫ですけど、いや負け犬消しとく方が良かったか、いやドローされる方が嫌か。うん、魂転移が確か2枚ぐらい、7コストの名前忘れたけどやつが1枚ぐらいで、でこれはまあしっかりと、まあズア引けば勝ち確定ですけど、うん、ズア引けば勝ち確定ですが、まあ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 、負け犬のバウンスはしなくていいから、こういう対戦相手取るですね。グッドゲーム、大変ありがとうございました。はい、いかがだったでしょうか。まあ見ていただいたら分かる通りね、基本的にはまあエンチャントで押し潰す動きが非常に大きいのかなと思います。特にまあズアーと束縛のまあ相性の良さはでかいですね。でまあ使う時の一応としてのね、まあプレイングの指南ではあるんですけど、例えば力戦の束縛って相手のトークンを取っておくと、こいつの中に空っぽの状態で力戦の束縛はズアーでクリーチャーができるんですよね。でそうなった時って処理されても相手にカード返せないっていうメリットがあるんですよ。なので例えばね、鏡合いのグーワとかのトークンとかを束縛で取ってズアーでクリーチャー化してあげるっていう動き結構大事かなと思います。でそれはそうと弱点もいくつかあって、まあ弱点の一つ目がやっぱりと縦引きが結構少ないんですよね。うん、ドローできるカードがまあ噛みつく相棒と、まあサーチですけど、精霊の誘惑、まあ神の乱でのサルベージとかはあったりとか、まあ婚礼発表のドローはありますけど、それでも縦引きするカードがすごく少ないんですよ。なんでまあ減る速度自体は結構遅いんですけど、手札ってじわじわ減っていくタイプのデッキなんですよね。なのでまあその辺疲れちゃうと結構厳しいかなと思います。例えばベールのリディアのねプラスを永久に打たれるだったりとか、まあそんな動きをされちゃうとまあ重いかなっていう印象ですね。はい、ただまあ絶望障害とか相手に対しては結構強いのでそこは大丈夫なんですけど、まあどうしてもじわじわ手札減っちゃうってことだけ覚えといた方がいいかなと思います。はい、まあまあ問題点というか弱点というのは多分その辺ぐらいかな。うん、そこ以外に対しては結構楽に動けますし、まあ2ターン目のアンタップにできる土地が8枚であるってことを含めて、まあちょっと8枚だと少ないかなっていうところはあるんですけど、まあトライオームタップインタップインか、タップインアンタップインタップイン中に2コストの動き2回をするとかね、まあそういう動きとかでもできるので、まあ5色である色事故っていうのがたまに起こったりするんですけど、まあたまにあるのは赤が出ないとかな、うん、とかあるんですけど、まあそれ以外は結構大事に、まあ大丈夫な形になると思うので、はい、まあシンボル自体は濃いですが、まあそれをね補って余るぐらいあるぐらいよね。まあ宝物だったりとかこの辺のトライオームが強いってことで、はい、今の環境めちゃくちゃ強いと思うので、よろしければ皆さんぜひ使ってみていかがでしょうか。というわけで本日の紹介は以上となります。ご視聴ありがとうございました。まあ次回もよろしくお願いします。それでは。